どうも、ルカです。今日のお昼ご飯、亀田の柿の種味焼きそば。柿の種を砕いて入れるとさらに美味しい。コンビニに売ってました。お菓子の味のカップ麺っていうのは初めてなので、美味しいのかどうかすごい気になりますけど、すごく楽しみです。中には粉末ソースと特製油と、あと火薬が入ってるんですけど、火薬は後乗せみたいですね。見た目はなんか揚げ玉の形をしたものなんですけど、これが柿の種っぽい感じなんですかね。じゃあ早速お湯を入れて3分待っていこうと思います。お湯を捨ててきました。うわぁうわぁ、なんだろう、うまい棒のうまい棒のハンバーガー味っぽい匂いがします。混ぜるとこんな感じです。結構色が柿の種に近い色をしてますね。じゃあ最後に後乗せ火薬を乗せて完成です。いただきます。そんな柿の種って感じはあまりしないですけど、結構美味しい美味しいな、これ。あ、ちょっとなんかピリ辛って感じが柿の種っぽいのかな。火薬単体で食べてみます。うわっ嘘びっくりした。結構辛いです。これ見た目通り揚げ玉でした。飲み込んだ時に喉がバッと熱くなりました。割と辛かったです。お菓子のカップ麺だからそんな美味しくないんじゃないかっていう想像してたんですけど、個人的にはめちゃめちゃ美味しいです。そうで、あと柿の種買ってきました。柿の種を崩して入れるとさらに美味しいって書いてあったんで入れてみましょう。割と手にのせて、いや手でまあいっか、ちょっと手で崩すの汚ねえな。あー、そんなもんでしょ。はい、柿の種を崩して入れました。麺の色結構柿の種と同じ色ですね。いた、よし、じゃあ食べてみましょう。いただきます。辛い、カップ麺食べてもサクサクするってなかなかないんですけど、すごいサクサクするんで結構面白い食感ですね。味はまずくないですね。変な味になるかなとか思ったんですけど、全然食べれる味です。辛っ後のせ火薬がいっぱい残ってたんで一気に来てすごい辛いっすね。ごちそうさまでした。予想を裏切る味でしたね。めちゃめちゃ美味しかったです。ここ最近食べたカップ麺の中だとダントツで美味しいです。あれから何日か経ったんですけど、亀田の柿の種わさび味焼きそば、ドンキホーテに行ったらわさび味も売ってたんで、これも食べちゃいたいと思います。出来上がりました。後のせ火薬はわさびっぽい感じで緑色ですね。麺は普通の味と同じような色をしてますね。普通の味と違ってもう匂いがもう完全にわさび。粉末ソースかけて混ぜてたんですけど、熱いから湯気出てたんですよ。もうそれがめっちゃ目に染みて、そんぐらいわさびです。じゃあいただきます。いや、すげえ鼻にツンとくる。なんだろう、味は普通の味にわさびを足した感じだからめっちゃ美味しいですね。後のせ火薬単体で食べます。あ、これ辛くない。なんだろう、海苔っぽい揚げ玉。この火薬と一緒に食べると火薬が海苔みたいな味するんで、なんだろうな、わさび海苔食べてるみたいな
感覚ですね。柿の種もちろんわさび味です。入れてきます。入れました。ちょっと砕けてないのあるけど、まあいいか。わさび感がより高くなります。普通の味と同じように味も変な味にならず、ちゃんと食べられます。ごちそうさまでした。普通の柿の種の味と柿の種わさび味、両方カップ麺食べましたけど、いやどちらも本当に美味しかったですね。柿の種を砕いて入れなくても十分美味しいんで、ぜひ食べていただきたいです。どっちがおすすめかって言ったら、やっぱり食べてほしいのは普通の柿の種の味ですね。これ非常に麺が美味しかったです。後乗せかやくが少し辛いんで、辛いの苦手な人はちょっと注意が必要って感じですね。わさび海苔とかなんかそういうのが好きな人は本当にわさび味食べた方がいいんじゃないかなと思います。ということで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントぜひお待ちしております。 Twitter もやってるんで、よかったらフォローお願いします。以上、ルカでした。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。